2020年、新型コロナウイルスが世界中に広がり始めました。多くの人たちがパニックになり、世界は大きく変化していきました。そんな状況の中でも何かできることを多くの人々が必死に考えたと思います。ピンチをチャンスに変えること、人にはそんな力があることを。苦しい時とは幸せへの入り口、勇気を出して立ち向かおうと。あなたが何度も挫折を経験しても、その経験が必ず誰かの心に響くことを。必ず誰かが必要としてくれる、そんな気持ちを握りしめて。あなたの笑顔が待ち遠しくて、あなたの力になりたくて。人はそんな気持ちになれたとき、幸せを感じられるのではないでしょうか。あなたの大切な人を思い浮かべて、これまでの努力にありがとうを。奇跡のコラボレーション花火のスタートです。
いて